今も拠点出て向かってます。 H のところ目指します。はい、OK です。おい、来てるっす。足落としてる。足落としてる。割れなかった、一枚。足落としてるっす。マミトさん側はもうクリアね。裏、うん、左右警戒ね。うん。マミトさん、そこいてほしいっすね。うん、そう。はい。ケンさん、裏注意で、裏。裏ってその逆側の道。向こうっすね。道がっすよね。そう、あ、直してるわ。直してますね。もうロケ弾とかないですか？ない。バレた。行こうか。行けよ。グレポンないですか？衝撃来てる。うん、衝撃来てる。カバさんの方動かない方がいいかも。うん、カバさん動かない方がいいです。うん。オッケー。で、やっぱロング通してた。うん。修理してるっす。ちょうどカバさんの方面にいるから、カバさん多分動かない方がいい。うん。で、それ修理してるけど壁は立てれんから。でグレポン行きたいっすね、中に。グレポン誰かあります？俺ない。僕もないです。ない。うん。あ、じゃあもう行こう。そこも。行けますよ。はい。駅こっち来れる。行くよ。グレ投げられたら終わりだから。引っ込むよ。了解。オッケー。うん。入れたわ。いや上怖いな。いや壁立てられてる、ここね。一枚壁立ってるわ、うん、これさ来るときさ、あのそこやばいかも、マミトさん。ああ、さっきと同じ。了解。こっちに登っとくか。俺さっきのシュンさんポジね。了解です。カボさん来てもだってここあれっすもんね、車線通ってるわ。うん、はい。からマミトさんがさっき来た方向っていうの。壁を壊せない。誰が最初に入った方向。誰か死んだ。落ちて死んだ。誰か。ホープ落ちて死んだ。上からやった。上からワンチャン見落とし。見落として落ちて落ち。落ちまあ、死んではないんですけど。一応。誰か入ってた。オッケー。了解。じゃあ俺撃った。父さん大丈夫？うん。父さんそれ大丈夫か。父さん一人だよなそれ。うん。無事？大丈夫。ああ撃たれたな。え、カボさん死んだっすか？死んだ。これね動きたいけどな。これやっぱ外におったやつおっちゃん、おったんじゃん。位置がでもバレたんで飛んできて降りたやつに見えて。うん。ちょっと位置変えた方がいいかもしれません。でもね私100動けんな、ここ。うわ、破壊できてるから。ああどっから撃たれたそれ？上か。上っすか？上じゃないと車線通せない。いや下だよ。でも多分下、うん、跳ねてるやつってこと？相談した？いっぱい来るわ。外周来るっすね。いやわかんねえ今の。あ、やられた。僕もどっかからわからん。上、音は上でした。どっから撃ったんやろ。エノレやった。ナイス。こいつまだ大きい。あれせんわ。上ですね、今のはどっから歌えたかわからんかったっす、マジで。真上っすね。いや、もしかしたら、真上登れるところがあって、そっからもギリギリ狙って撃ってきたんじゃないかな。うん、ああ。俺んとこ屋根あるから。ああ、そういうことか。一応でもそこを押さえてもらいながら、俺とネキは復帰して、うん、シェルターで、ケツさんと一緒に合流で向かいます。ダメだ、全然入れなくなるんですね。何これ。あら。どうしようかな、私さ、あれかな。あ、ホープに位置バレてたから殺したときに上からもう一回撃ってきてってたっすよ。 あの上に降ろす。なるほどね。うん。わー、くそも撃ち負けた。むかつく。はい、やったおー今のは。あ、上だ。くそ聞こえないっすよ。もう H のところっすね。僕 M8 に持っていきますね。誰かに会った。え、誰かに会って話しかける。誰？聞こえます？バイクの音。誰も聞こえない。聞こえないっすね。ロックンどこいんの？え、なんか誰かいる、ここ。誰？え？分かんない。聞くわ。声かけてみたら？ハロー。いや、バレるとちょっときついっすよ。確かに。やばいかも。いや、分かんない。喋らない。チェストバレるとマジできついっすよ。源氏？あれ？でも、バルクの名前見えないな。
ハルくんどこら辺に。カブさん、俺の方寄ってこないで。歩いてくる方向でバレるわ。誰だろう。もうまた現地行ったんすか。現地。いや、ケツさんの名前見えた。見えた。ケツさんその辺でも降りてください。うん。ここまで来ないでよう。了解です。そこで降りてもらって走ってこっち来てもらえたら。あ、音聞こえたね。その辺置いてください。いや、隠すとこがなくて。あ、もう隠さなくていいです。うんうん。もう捨てるんで。捨てるんで。うんうん。これ誰だろう。ややこしいかな。ああ、すげえ音聞こえる。うん、音聞こえるわ。ケツさん降りましょう。はい、WM と AK で。もう降りてほしいかも。上の方かな。殺したの？いや、わかんない。殺しちゃってんじゃない？え、どうしよう、こいつ。いや、変に喋りかけたりはせん方がいいですけど。うん。殺せばこの人。殺したりもせん方がいいですよね。僕らが殺したっていうのでバレるじゃないですか。この辺で湧いてるっていうのは。うん。もし仲間やったらっすよ。うん。いや、わかんないな。囚人っすか？違う。あ、囚人じゃん。全装備してる。なぜか撃たれなかった。あ、でも動いてた？そいつ。動いてるよ、ずっと。何なんだろう。探り入れてるだけかも。今もいるんすか？チェスト置きっぱなしですけど、大丈夫ですか？どうしようもないっす。ケツさん、こっち側っす。僕の。どうする？これ。ほっときます？でも、撃たれそう、後で。1時間とあと20分だから。まあ、もう任します、もう。うん。これは。ケツどこいたんすか、みんな。いや、ここで徒歩で出会っちったの、ちょっとやってるかも。バンカー側見に行かれたら、終了する可能性はある。まあまあ、そうなったらそうなったで、うん、一回行きましょう。まあ、ずっとミュートしてた、俺。ああ、修正した。修正した？修正した？うん、ビーチ方面。ビーチ方面の、うん、ビーチの6ぐらいかな。うん。あ、死んだ。あ、いや、撃たれてるわ、それ。うん、撃たれてる。もう3回は。マジか、俺か。一発っすよ。いや、一発だね。いや、頭だね。僕とケツさんとかの間に一人潜んでるっすね。まだ漁られてる、ちょっと見ますね。漁られてるかどこだっけ。カボさんの位置わかんます。僕から。今岩の上は近くにいたでしょ。結構近かったと。あ、来てる来てる。近い近い。動いたら負けやね。カボさんの位置わかんない。見える見える見える。え？カボさんの死体は見えたっすね。拠点側から撃たれた？敵。いや、拠点側ではある、うん、拠点から撃たれてないワンちゃん。俺今銃声の方したら見たら拠点側で。カボさん起こしましょうか。じゃあ、あ、もう起きました。あ、ごめんごめん。一応死体は見えてますよ。あ、ほんと？じゃあ大丈夫かな。 あ、ごめんごめん、起きちゃった。了解です。シェルターで湧いちゃった。カボさんのでも死体あれですもん。うん、物資入ってるんだったら俺このまま行きます。あれ一応取られてないですよ。ブルブリ立ててたらいいんですよ。っていうのが正解なのかな。あ、V ネロ動いてるね。どうなんだろう。むず。いやー、やられちった。素直に。来てる、近く。はい。僕の近く。いや、うちも近いわ。あ、見えね。マイトさん、この岩の向こうよ、おるよ。やった、ブルネロ。ナイスナイスナイス。まだおるか。ベノロ？ベノロ。めっちゃ動くのあいつ。俺やった後そっち行く。あ、いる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 。SW の方向に走ってった。オッケー。オッケー。ロングじゃないから抜けねえわ。さすがに。距離遠い。牛の反対側に。うん。瞬さんの方に抜けていってる。一人。動かない方がいいかもしれないですね。あ、いや、位置バレてるかも。あ、近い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 。結構近い。瞬さんの方から近い。うん。オッケー。カバー入れます。来てるわ。え、こっち来てる。こっち来てる。アメトさんたちの方。うん。でかい？いるいる。うん、今345で顔をひょこひょこ出してる。もう石の真裏にいる。オッケー。こっちから見えねえ。上を抑えられたら難しいな。うわ、マジかよ。いけられた。うわ、僕もやられたわ。グレポン。バレた。マジか。位置バレてる。マジあいつ動きすぎだろ。やべえ。誰だ？プーディンか。誰？プーディンかな。いやー、くっそー。全滅？決算いるよ。決算来てる。決算かな？
で3。やられた。あね、銃声やばかった。今2人から撃たれたのかな。いや、悔しい。2人いたんだよね。うん、前と後ろから歌挟まれた。どうするこれ。まだいけるっちゃいけるけど。カボさんだって復帰してるでしょ、今。復帰してるけど、一回、うん。あんまそっち行かん方がいいよ、多分。うん。いや、シェルターで湧くね、とりあえず。一回戻るわ。いや、フェニオクされた、また。最悪。バレてる、僕のやつは。そんだけフェニオクされた。そう。いや、ちょっともう一回されるかだけ待ちますわ。シェルター湧きまでも時間まであるんで。いやでもあの位置は特にあれは本当に冷静になって起きますよシェルターでっていうところはあったな。ちょっと冷静さが足りない。ブッシュに隠れてたらよかったんだけどね。いやでももうブッシュ信用ならんけんな今。エイムいいなあいつら。初段から出てくるわ。鉄さんこっち側のチェストに確かあるはずです。そう。そうやって考えると大量に物資はまだあるっすね。ああ、そうだね。まだあるんすよ。集めといてよかった。確かに。なんかワンちゃん車で移動してるのかな。車の音がする。車の音がする。やべ！バレてる！やられた！バレてる？やられたか。ぐらいな投げられた。その脇ポイントで。拠点、あの、箱の場所、箱の場所で。さっきのやつだわ、これ。しゃあない。負けっすね。終わりっす。ここバレたら。お疲れ様でしたよな。しゃあない。あれ、もう物資ないの？ない。いや、場所バレてる。うん、物資の場所がバレたっす。うん、まあ、一応行ってみるか。うん、一応行ってみて、装備だけ、とりあえず、うん。うんやって、ボンジーだって。なんか違うやつおるっすね。あ、そういうこと？え、もしかしてさ、同盟チームってことはあいつらの？かもしれない。可能性は高い。あー、ボンジー。一人だけかもしれんっす。今足音してんのは一人っす。なんかブッチ焦ったりしてるっす。一回シェルターで僕開けます。はい。どうしよっかね。これ。ワンチャンでも殺せるかもしれんすけど。殺せるかもしれない。俺も今戻ってます。一人っぽいんで。車さえ移動できれば。武器がないんですよ。石ナイフで。走っていってこうちょっと逃げるみたいなんで一回引いて。一人が取って撃ち殺せばなんとかなるかもしれないですけど。一応近くまで寄ってるけど。マムトさんとかシェルターで湧いたの？シェルターで湧いたんだけど、今カボさんの名前が見えるぐらいかな。僕。ウシュンさんの名前見えますね。あ、ちょっと先なんだ。みんな見て喋って、ね。待って待って、今ライブ頑張って。道路側？あれするから。そう、俺の目の前に石あるじゃない。ちょっとマムトさんも見て。はいはい、見てる見てる。あ、道路の方に行ってるんですか、うん、で、この岩の裏に隠れてるから。で、俺の位置ここです。あー、はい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 。H の右下。すぐ近くだ。じゃあ一旦じゃあ武器取りに行けるんですかね。そう、今行けますよ。え、行きますよ。で、持って挟めれば、俺今、OK です。何も持ってないから。じゃあみんなで一回取りに行きましょうか。武器のとこ来たよ。OK です。で、その隠してるのを殺しましょう。まずは武器だけとりあえず取って。やべえ、これなんかすごいボロボロなんだけど。いやね、俺さ、これ誰か一回さ車に全部積んでさ、移動させた場所変えない。もうそうだね。カボだったらハイエースとか来るよ。来るっすね。カボさんでも誰でもいいからちょっとお願いしていいっすか。俺ちょっと武器ガチガチなんで今戦い行くわ。うわ、しかも全部の武器が傷んでるさ。あいつ手榴弾投げたんで。じゃあ私アロくんフォローしに行くわ。一回同時でその石の裏を見ましょうか、うん、サイドから、うん、さっきのそのアロくんがあったやつなのか。
か近いから。さっきのやつだったのかなこれ。とりあえずちょっと車移動してた。了解です。ちょっと物資ギリギリ来てた。全部運べないから。じゃあそいつが、僕ら H の左下におるんで。左下、はい、H の左下道路側にいるんで。おっと聞こえた。グレポン。あ、グレポン撃ってる。うん、ケツさん聞こえました。聞こえました。グレポン S、 僕の位置からは S 方面。うん、S 方面行きます。僕の位置からは S 方面でしょ、待って、今北上してた。誰かしてないよね。うん、してないですよ。ギリ来てたよね。カボさんそこいるからね。お前下ったところ、動かない方がいい。俺右から回るね。カボさん、オッケー。これつまりこの S 方面で爆発したやつがそこにおるんじゃなくて、どっかこの外したグレポンですかね。あ、俺に向かって撃ったの。あー、あー、 SE 僕の位置から E 気味の SE 見えてる見えてる。そいつ見えてるよ。やった、トイレやった。ナイス、ナイス、ナイス。手に持ってると思う。ナイス。ゴールしますか。どれだけですかね。ウーデンか。アメトさん名前見えました。僕らの後ろ。あ、はい、見えました見えました。ケツさんそのまま詰めます。カボさん、ね、まだまだもう一人 おるかもしれないですね。カボさん、ないよね。うん、あ、おる、撃ってる、まだおる。 S 方面、僕の位置から。あるわ、こすね。カボさん、さっきのやつでも腹立つっすね。グレネード投げてきたやつ。ね、脇ポイント。何やったんや、マジで。単独犯っすね。どうで、わかんないっすけど。チップ先輩が乗ってたあれは？これありません？あれ、単車あります？一応、あれはあれっすよ。ここね、チェストは。単車がでもないっすよ。あれ？盗まれたかな。あ、ちょっと離れてましたよ。あ、マジっすか。駅いるわ。え、いる。え、うん、俺としゅんさんの間の森一人いた。名前クロス、うん、今そっち向かってて、多分そっちの方向。やった、ブレノロ。ナイス、やべえ、早めにこれね。え、ナイス、バレてるっすね。素晴らしいね、僕が。ナイス。これ私、しゅんさん、あれだけもらうわ。オッケー。はい、お願いします。あ、やばい、やれた。やば、狙撃。どこだ、狙撃。うわー、ごめん。気をつけて、ネギ。やばい、多分。いや、死んだわ、もう。あ、死んだ、ネギも。あ、死んだ、死んだ、死んだ。マジか。頭、ぶち抜かれた。マジか。アロ君が。多分、僕も頭抜かれたっすね。マジか。これ、もう私、もうバレてたんすね。うでやった。ナイス。2人で動い、2人か3人、2人だと思うんだよな。シェルター脇して、多分シェルター残してたんで、シェルターで枠の持ってたっすね、多分。うーん、かもね。今2人だけやったらいいっすけど。え、シェルターで湧いていいっすか、うん、すぐ近くなんで。いや、大丈夫っすよ。で、今物資回収しに行きますよ。じゃあ自分もシェルター脇して。私さ、多分首飛んでるよね。あれ、アル君の、アル君まだ見えてます？うん、下行この辺っすよね。そう、私の一応頭近いのはやったけど、まだいるよね。まだいるっすか。まだいる。わかんない。やったやった、プーディンはやったよ。クエノロとプーディンやってるんで、多分。あ、じゃあいないかな。ハイヤーテがおるかもしれない。おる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 、おる、やばいやばい。まだ当たってないです。耐えた。岩のとこ、岩のとこ。オッケー、左回るわ。岩のとこいます。アル君の左前にいます。岩のところ、ちょっと僕一回陽動で突っ込みますわ。アル君、陽動で、あの石の裏右側から行くんで、上とか乗ったりとかして音出すっすよ。あ、いないよ。あれ？いる後ろ。よっしゃ、やったやった。ナイス。負けねえぞ。どこっすか？おったそれまだいるかもしれない。近くにベッド置いてるかもしれない。グレポンとか持ってるっすよ。オッケー持って帰ろう。持って帰ろう。ぶねえ。いや、私勝ったぞ。ナイス、ナイス、アロくん。いやー、リロードの音聞こえたんだよね、真裏で。あぶねえ。いやー、それ強いな。いやーし。
いや、めっちゃ運いいわ、それ。了解。俺んとこにも銃いっぱいあるんだよな。大丈夫そう？あ、来てるわ、もう。来てる、来てる、来てる、来てる。いや、どこっすか？バンカー側、バンカー側。やばい！これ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 。やばい。やれた。自分の位置から見て120。重いな。決算から見て105。105の小岩の裏。武器取った。取りました。行くよ、じゃあ。オッケーです。決算から回るね。チェンさん、右回ってほしい。僕、右、了解です。右に回る。行くよ。木の裏にいる。え、アロク、前出るよ。了解する。オッケー、ナイス。C4 が5個。え、ちょっと周り見てても、ね、オッケーです。見てます、見てます。手にないと死ぬので、俺もやばい。死体から出ればいいですけど、うん、一応1個。いや、狙撃、マミトさんの方。やつらな、もう行った方がいいですね。やつらの質が早すぎる。これアーマー誰か装備してないし、いた。どうかな。これこれ死ぬわ。あ、長いでやろ。あれあるよ、あれあるよ、包帯ある。これこの下見ましょうか。エクサ包帯を伏せる。いや、あのアーマーの中入ってる。あれ、あ、起きなかったの。富士、これ場所動かしたい、うん、場所無理かも。行きましょう、行きましょうか。てかもう俺も死ぬ多分。先生、車さ、うん、修理キットないんだっけ。ない。持ってくか。バイク持ってって。うん、自分も。やばい、後ろ。いりねえな、これ。後ろ。チェンさん死んだ？死んだっす。オッケー。これ引くわ。てか俺死んじゃうわ、これ。ノイドさん。死ぬね。うん、どっかで治療できれば。ここ耐えるよ。C さんだから。オッケー、オッケー。ここでちょっと俺、うんうん。はいはい。安らぎます。安らぐ。ウォンカのチームもなんか、うん、多分っすけど嬉しかったんやと思うんですよ。でテンション上がってフェニオキしてたんやと思うんで、うん、でこっちは一回もやってないじゃないですか。だからそこでちょっと冷静になったんかなと思ってます、うん、ちょっとあかんなっていう。ブレイズオープン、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 オープン。入り口わかんねえ、暗すぎて。あー、出す出す、めっちゃ嬉しいですよね。さあ次だみたいな感じ。なんかすごいすごい乗り方してる。ネキの乗り方が。めっちゃクリスマスツリーキラキラ光ってる。え、めっちゃ、え、めっちゃやばい。シュンさんめっちゃシュールなんだけど、それ。なんだこれ。すげえ。この完全に完全に門番じゃん、門番。完全に門番、門番。見た目が。いや、これないと。お前たち大丈夫かみたいな。これないと無理なんす。マジくらいに、マジくらいですよ、これないと。こんな夜中で何やってるんだ、こんな危ないところで。いやー、もう頑張りましたね。ね、はい、ということで、本日ウォンカ拠点を攻めましたが、見事惨敗ということで、まあでも結構いいところまではね、強かった、行きましたけど、既存拠点をボコボコにしたいし、うん、拠点はめちゃくちゃにね破壊したっていうと、まあ既存拠点強かったなっていう。カボさんだって金鍵10個ぐらいあげてたね。カボさんめちゃくちゃ開けて、あとで数えるわ。まあ、まあ、途中でね銀鍵になったんだよね。だから あもうないのかと思ったら終わり見えた。そしたらまた金鍵出てきたの。そこからで帰ってきて4つぐらいあげて、いやもう本当はねえなとか思って、まあ今日ちょっとまああれですね、決断途中からなりましたけど、そうですね。ね、また、ちょっとどんな感じになるか分からんすけど、その拠点もらってとか、一応まあ、ワイプの感じとかも見つつ、ワイプ来ないんであれば、もう一回最後に、その拠点もらえるんであれば、拠点もらって、そこでなんかやってもいいかなって思うんで。まあそうっすね。まあ、いつこと、ハロ、まあ、ここだぞと。ここです。うん、そうっすね。防衛してもいいっすよね。ワイプ次第。うん。アドミン拠点ばりにやろうよ、みんなで。一旦とりあえずはまあこれで、一旦はまあ、はい、まあ一括りっていう感じで、まあ次、はい、もうちょっと残りの期間でどうするかを考えていくという感じにしましょうか。
そうしましょう。はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。思いっきりなんかすごく締める。いや各自各自まだちょっと入るメンバーはおると思うんで、僕も入ったりとかしてちょっといろいろこちょこちょやるとは思うんですけど。まあイベントもあるやろうしね。イベントで入ったりとかみたいな感じで、またやっていきましょう。そうね。一旦まあ皆さん本当にお疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。